おはようございます。画家のぎそです。すみません。ちょっと今日小声でまた行きます。だいたい10時10時半から昼前まで寝おるんですね。ちょっとそれで起こしたくないのですみません。顔もおっさん近くて申し訳ないです。第49回ですけど、初心者の方、遠慮なく送ってください。で、ここクリックすると、この画面に行って、これを押すと、ってなりますので、よろしくお願いします。全然遠慮なく送ってください。ではいきますね、こちらの作品ですね、前回にクジラかなんかがバーっといるやつを描いた方で、今回はちょっとモナリザ風というんですか、これは、送ってみましたということで、友人にポーズをしてもらって、なんか素敵なモデルさんな感じがしますよね。まあ確かにこの手はモナリザなんですけど、ちょっと強引すぎるんじゃないかなっていう気がしますね。こう薄いベールも実際にこうなんか着てたのかな、もし着てモデルをしてもらったかどうか。前回のやっぱりこうですね、クジラかなんかのやつの方がもうはっきりしていたからか、イメージがすごくこう完成度が高かったような気がしますよね。でちょっとこう今回のところ曖昧なところが とにかく曖昧ですね。後ろのところのこう木々なんかも何の木が立ってんのか、またその後ろに何の山が立っているのかで、モナリザ風に描いている割には平面的で、平面的を狙うんやったらばあまりにも鼻のところに陰影がつきすぎて、モナリザ風に描いたから鼻を大きくしたのか、いろんなこうところがごちゃ混ぜになって、何か自分の中で整理ができぬままいってしまったようなところが見受けられますね。なんかもったいないですね、なんかね面白い発想やアイディアは面白いと思うんですけど、過去にモナリザを模したコロなんかも作品ありますし、ラファエロなんかも作品ありますよ。結構モナリザに、模して描いた巨匠というのもいっぱいいたりします。だからその辺のうまいこう兼ね合わせみたいなのはちょっと、学ばれるといいかもしれません。今後もしプロとしてやっていきたいんやったら、そういうところも知っておかないといけないと思いますしちょっと勉強されてみてください。前の作品は何やったのかな、これもアクリルで描いているのかな、これでも透明水彩ですかね。なんだろうね面白い作品なんですけどね、手数もよう入ってていいんですけどね、顔のディティールなんかも一生懸命描いてますけど、若干描きすぎか、もうちょっと描いた方がいいか、どっちかなんでしょうね。これ光の設定もこうちょっと分かりにくいので、平面的になりがちなんですが、そのあたりがすごくこう曖昧になってしまったなっていうところが非常にもったいないと思います。頑張ってください。また1週間空けてぐらい、楽しみにしてます。焦らずにじっくりやってくださいね。はい、次いきます。こちらの作品です。時間オーバーですか、ギリギリ、間に合いますかということで、5時3分に届いてました。私の学生やったらダメって言いますね3分でも、君の3分はな、ここに待っている15人の3分を全部奪ったことになるんやぞというネチネチした説教が始まります。要は一人一人の3分を合計すると15人待たせたら45分やぞと、おじさんなら1枚かけるぞとかね、焼酎やったら3倍飲めるぞとか、わけわからんこと言いながらぐちぐち説教します。面白い。私自身は遅刻とかすごくこう嫌いな人間なので、別にこの方3分ぐらいメールなんでいいですけどね。でこの方、ゆくゆくは絵を売っていきたいということをなんか書いてあったので、そこは絶対守った方がいいと思ってるとこなんですよ。何度もこれとかで言ってると思うんですけど、うちの学生とかゼミ生卒業生とかが雑誌とか結構載っていて、いろんな人から「なんであんな載ってるんですか?」って聞かれるんですけど、もう最低限の社会人としてのマナーだけはやりなさいって言ってて、特に雑誌なんかはもう載せてもらえるだけ、ありがたいじゃないですか。若い頃とかそういうの宣伝してもらえるということなんで、とにかく来たらすぐ返せと。もう準備しとけっていうのはよく言ってます。もう例えばいい画像をちゃんと用意しといて、いくつか用意しといて、でも今書いてる最新の作品でそれが書き終わってから1週間後に送ります。じゃあ若手は僕ダメだと思ってます。私のこれ考えですよ。でまず送って万一それが1週間後できる、それがもうちょっと早まって3日後できたら、すみませんやっぱり差し替えお願いできますかっていう形でもう一度返すとか、
そうすると他のところの文章とかの構成はある程度できてて、写真だけ差し替えるとかっていうこともできますよね。でそういうふうにちゃんとすぐに対応すると雑誌社の人はすっごくありがたがってくれます。やっぱりこう紙面の構成上ここにこう置いてこう置いてっていうのがね、ギリギリに届くより早く送られてきたら方が助かるじゃないですか。だから私なんかも例えば技法講座とか頼まれてもまあ基本的に難しいやろうな思って、じゃあ分かりましたって言って、じゃあ3週間ぐらいで技法講座なんか時間かかるんで、じゃあ先生3週間とかでいけますかねみたいに言われて、なんて言いながら10日2週間ぐらいでなんとか送ったりします。ちょっとその辺は僕もまだ若手の気分でいるというか、その辺はやっぱり皆さんが注意した方がいいところだと思いますよ。で作品に関してはね、はっきり言うとまだ売れるレベルではないですよね。いろんな意味で、どこかというとですね、例えばこの絵を題材に描くとしてすごく面白くなるとすれば、例えば鴨井玲なんていう絵描きさんが描いている、例えばトランプしてる場面を描いているんですけど、めっちゃかっこいいんですよ。わーっと驚いてたりとか、カラバッチョなんかもそういう絵やったりしますし、そういう系譜から何かやっているというところでスリル、日常の場面を描くっていうのはあるんですけども、ちょっと例えば顔も表情も見えないでしょ。でこのおじさんたちは言うてしまえば例えば鴨井玲はどうか分かりませんが、昔やったらギャンブルやってて、ギャンブルの賭博をやっていて、そのスリルが絵の中に緊張感として伝わっているかというと、この絵はどっちかというと時間あるから囲碁しようかっていう感じで見えてしまうと、じゃあその絵を欲しいと思う人いますかね。わからないです。僕は欲しくないので、そういうこともちょっと考えていかないと絵って売れないと思います。よく売れる絵売れない絵とかいうのはあると思うんですけども、何かその絵に求めるものっていうのが別に美だけじゃなくていいと思うんです。私は本当に例えば何か社会情勢を表して、その緊張感みたいなのを私は忘れないためにこれを所有しておこうとかっていう人もいるかもしれませんし、最新の何かを使ってあまりにもグロしいかもしれないけどもそれを所有しておこうっていう人ももちろんいるはずです。私も絵を買う動画の中で笠井浩太さんって言ったかなの絵なんてめっちゃ怖いですよ、絵は。でもその緊張感とか若者のなんかギリギリヒリヒリした生き方をしているんちゃうかっていうのを感じさせてくれるようなものを所有するという気持ちになるということもあると思うんですよね。だからちょっとそういうところをまず、テーマとして考えられてみてください。で色もすごい鮮やかで綺麗なんですけども、もうちょっと下地を作るということを、個々の色をただ色塗り進めていってる、塗り絵的なんですよ。でそれが例えばもうちょっと光がドラマチックに当たっている陰影をはじめのベースに作っておくとか、そういうことをされるとちょっと印象が変わってくるんじゃないかなという気がいたします。このぐらいの声のボリュームで話すと喉あんま枯れへんね。48回とか47回ちびっこがいない時撮ってたんで、喋ってました。あれやっぱ疲れますね。次いきます。こちらの作品です。これは3年ほど前に書いたということで、102歳の母をお祝いするために102歳を書いたということです。いい作品ですね。これもね、102歳か生きれるかな、あと60年近くか。100% 無理ですね、私はね。もうちょっと短く、本当に理想的なのは次の日起きたら死んでいたが一番いいですね。お疲れしたって言って前日ね、酒かなんか飲みながら楽しくわちゃわちゃ、理想としては80ぐらいまで生きれたらいいのかなと思いますよね。理想ですよね。102歳の母を描いたということで、いい作品だと思います。すみません、ちょっと若干男性に初め見えてしまったんでね、田中邦衛さんが亡くなられましたね。僕も北の国からが大好きだったのでですね、ホタルがーっていうやつですね、帰ってくるっていうですね、ちょっとそう見えてしまったんで、女性だったらすみませんっていう感じですね。難しいですよね。だからお祝いとして描きたかったら髪の毛がもうちょっと見えててもね、女性はやっぱ髪が命とか言いますからね、出てもよかったのかなって、本当鬼ですね、これね、完璧なる鬼ですけど、見えててもよかったのかなっていう気がしますよね。なんかお祝いとして書くものならば、ちょこっとね、ちょっとお母さんばあちゃんか分かりませんが、お母さんちょっと洋服こうしてとかって言うてですね、いやいやもう恥ずかしかとか言うと思うんですけども、
ちょっとそういうところもされてみてもよかったかなっていう気はします。あとは女性として描くんやったらちょっと色味みたいなのは少し考えられてもいいのかもしれませんよね。なんかちょっと渋すぎるのかなという感じが見受けられます。お上手ですごく愛情が詰まったいい作品やと思いますよ。皆さん他の方に向けて今後そういったものを書く時のアドバイスとして今お話をさせていただきました。次いきます。この作品4回目ぐらいかな。皆さん本当にもう送ってくんなとか言うたんですけど、なんか50枚前後で落ち着いてきたんで、また1週空けて送ってくるとかね、毎週って言うと送ってくんなって言うと思いますよ、僕はね。それが荒かったらよりですね。で、この作品構成面白いじゃないですか。初め4メーター50の人を描いた人ですよね。2回目はもっといい筆使ったらとひよことライトを工夫するようにと。これ構成面白いですよ。僕は今までのが一番いいかなと思います。黒やめたらどうですか。黒使ってるんじゃないですかね。ちょっとその暗い色影の例えば後ろの方に、子供の後ろにある木枝かなんかに黒かなんかビューッと入ってて構成としてはすごくいいんですけども、色としてはちょっとなんかここになんか黒いなんかなんですかね、なんかバットみたいなのが置いてあるみたいな感じに見受けられるんで、次バットって言われたっていうか、なんか本当頭のとこからバットがなんか背中にバットがビューッと入ってるように見えるんですよね。ここにあるね、これねバットかなと思って、多分野球少年かなと思って、多分違うと思うんですけど、で目の中に入ってる黒も黒に見えるんですよね。ちょっと茶色とかを足しながらうまくバランスを取れられたらもっと良くなりそうな気がするなっていう気がいたします。惜しいなーって良くなってきているんですけどね。筆も多分いい筆だいぶ使われ出しているのがなんとなく感じますよ。次の課題は背中からバットが生えないようにしていただければなと思います。で隙間に見える葉っぱの色なんかをもうちょっと鮮やかにしてみてもいいのかなと、奥にシュッと抜けていく感じが出やすいかなと。そうすると鮮やかな例えば黄緑色かなんか置くと光が当たっているということが分かりますよね。そうすると前の方にある程度影の中にいる子供っていうのがより分かりやすくなったような気がするんですよ。だからそういうところもちょっと注意しながらですね。目のちょっと黒さ、髪の毛の黒さもうちょっと明るくていいかなっていう、子供って多分そこまで髪の毛たまにいますよ。もうビビりぐらいもうブワー毛生えてる子いますもんね。デコとかもうこのぐらいしか、もう1センチぐらいしかなくてブワー生えてる子とかいますもんね。もう将来楽しみやな思ってですね、思うことあるんですけど、ちょっとその多分黒やと思うんですけど、少し黒かわからない暗い色の選択をもう少しデリケートにされながら少し、暗さを沈めていくということをぜひされてみてください。はい、次いきます。今回9枚あるね、透明水彩だそうです。よいしょ。この方ですね。この方フリーランスで絵を描く。本当に私ちょっと日曜日4月の11日かなんかの朝にあげたんですけど、参考になるかわからないですけども、そのコメントでみゆさんっていう女の子か男の子かお姉さんかわからない、何にもわからないですけど、その方がこういうサイトありますよとかちょっと教えてくれてるので、コメント欄のとこに固定っていうのをしといたんで一番上に来ているはずですので、それも参考にされてみてはどうですか。私がわからない世界というのがあって、ネットでこういう販売してるとか100万で売ってるサイトがあるんですか。サイト名登録したりするんですかね。もう全くそこも分かんないんですよね。ちょっとそういうのも見られてはいかがでしょうか。単色画でこういうふうに描いていくと思われているのならば、やっぱりそういうイラストレーターの人とかいっぱいいますので、もう徹底的にやられてみてください。徹底的にもっとです。もっとこれ以上、もう本当に、葉っぱの形もうペンとかでうわーよう描いたなぐらいの感じに見えてほしいです。お上手なんですけど、多分これぐらいやったら、描ける人だいぶいると思います。もうそこで頭突っ切るぐらいの作品を1枚2枚、例えば30号とか20号ぐらいとかのでもうできへんっていうぐらいのを一発書いてしまって、例えばちょっとその動画の中でも言ったんですけど、コンペに意味があるのかないのかっていうと、そういう動画を他の人が上げてるの見たことあるんですけど、僕はあった方がやっぱり
賞でも入選でも要はそういう活動をしているというのが見えた方が、私は買う側の立場になった場合というのはまあなんかいいかなと思いますよね。なんかこう例えば10年ぶりの個展ですって、そこの10年間何にもしてないと若干と思います。その間に例えば何かをやってる、グループ展やってる、何かやってるで10年ぶりの個展なのか、全く空白の期間があるか。例えばその動画でも言うたんですけど、前職がこういうのでっていうのがもしかして面白いことにつながるかもしれない。だからこの人はこういうところに着目して書いてるんやなとか、こういう書き方ができるんやなとかっていうことにつながってくるような気がするんですよ。で今後おそらくもちろんこういう動画とか私の動画も含めですけども、いろんな動画があってネットとかでも販売していくようなことが多くなってくると思うんですけども、もちろんネット上でこう加盟とかでやっていかれてもいいと思うんですけども、若干例えばはっきり会社は書かんともこういうところに勤めておりましたっていうのが一文あるだけでまたね購買欲っていうのは変わってくる気がします。でとにかく色を今のところ使っていないんやったらもっともっといけって感じでしょうね。私やったら若干色使うかな。せめて例えばベースは白黒ですけども、若干例えばハイテクの色のついたようなやつとか、なんかインクのペンかなんかで書いてみるとか、なんか G ペンとか言うんですか、漫画家が書くようなやつとか分かりません。漫画家さんとかすごいですもんね。なんかそういうのも駆使しながらやるかなと思います。ちょっとこうその辺でなんか単色にこだわってる意味というのもあまり見受けられないので、やっぱりそこのところをもう少しこう幅を持たせていくともっと良くなる気がしますよ。お上手なんですよ。なんかこう場面描写だけにならない方がいいと思うというかですね、自分の街を作ってみられたら、これ中国かどこかを書いたんですか、中海なんとかそんな感じですね。ってことは書いてはいないんです。 A4 サイズですけど、なんかそれを元に例えば20年後の世界を書いてみるとか、50年前の世界を書いてみるとか、今ネットですごくいろんな情報があって、パクるのはダメですけど、引用というか、例えばこういう風になってるんや、もしかしてこうなるんや、例えばトヨタが富士山の山麓のところに街を作ろうとしてるじゃないですか。で例えばそういうのとかも多分ネットとかで公開してるんじゃないですか。でそういうのも参考にしながら、もしかしてもっともっと先の未来こうなるんじゃないかなっていうのを絵にされていくとか、なんかそういう風にしていった方がその人の個性とか考えてること、着眼点とかっていうのは見えてくるような気がいたします。じゃあ次いきます。まだ4枚あるのかね。こちらの作品ですね。これも奥様を書いて、3回目ですね。前回はあれですね、熊本の通潤橋かなんかを書いて人いらんじゃないですかって言われた人ですね。その前どんなやったかな。えらい髪の毛ボリューム多いですね。すみません。パッと見た瞬間になんかこうロシアの人がかぶる帽子かぶったごめんなさいね、鬼ですね。感じがいたしました。なんか紫が強すぎるんですね。これ写真もちょっとこれ悪いんですよ。拡大してもね、あんま見えないんですよね。どういう絵の具なのかな、筆致なのかなっていうのが見えなくてね、コメントがこのタイプは難しいんですよねっていう感じがします。髪の毛とか暗いところは多分紫っぽい染料系の色と赤とかを混ぜて紫を作ったか、染料系に近い紫を主として使っているかわからないですよ。その持ってる絵の具をちょっと見てみられたら、フタロシアニンなんとかとか紫とかなんとかって書いてあるかもしれませんけども、でちょっとそれに頼りすぎてしまっているかなという感じがします。あとはそれにこうして人間の肌がにもうちょっと感触とか入ってきてもいいかなと、どっちかやと思うんですよ。もうその振り幅っていうのはなんかね、もう紫系でずっといく感じで全面画面でいくっていうんやったらば、例えば、ピカソの、青の時代とかありますし、ピンクっぽいやったバラの時代とかありますし、で、全くもちろん違う色で、画面の中でオレンジと人の肌のオレンジと紫で反対色でバチバチやるんだって決めているのかどうか、ちょっと曖昧な気がします。でそういうのってすごくもう本人しかわからないし、私たちわからないんですよね。だから
もうちょっといい画像をなんとか頑張って写真をいろんなとこで撮って自分で拡大、もう別に僕はもうスマホ業者の何でもないんですが、本当に多分、この方年齢見たらこの年やったら10年以上は今後頑張ってやられていく可能性あるんで、スマホ一つを10万ぐらい頑張って買われたら10万ぐらいかな、次々なんか引かれるのか、僕なんかもう一括で買っちゃいますけどね。そうするとスマホがもう一個残るんで、今ちびっこの遊び道具になってますけども、誰がそういう風にしちゃうタイプなんで、あんまりこう金を借りたくないというタイプなんで、なんかそれで写真撮っていかれた方が今後のためにもいいんじゃないかなという気がいたします。昔よりもそのね、携帯よりも画像とかすごく良くなってますんでね、デジカメかもしれませんけどね。ちょっとその辺すみません。このぐらいです。次いきます。若い頃の奥様。こちらの作品ですね。名古屋の方ですね。おお、名古屋。こうやって見てるとまだ来ていない県、佐賀が1人1回あったぐらいなんですよね。長崎は案外ありますね。熊本もありますよね。福岡もいますよね。大分ってあんま見たことないかもしれないですね。宮崎もちょっとあった気がしますもんね。鹿児島もいましたね。沖縄も1人いましたね。1人か2人いましたね。山口もいました。広島も意外といますね。岡山が意外とですね。四国もよく覚えてるでしょ。でこの方名古屋も若干ちょろちょろいますもんね。豊田市もこの間いましたし、面白いですね。新潟の方もいましたし、すみませんダラダラなってきましたね。奈良が今んとこいないんちゃうかな。地元から嫌われてるってやつからまあいいですよ。面白いですね。抽象画みたいに描いていて、バッとこうザザザとかダダッと描いてジャッとやってるんでしょうねっていう感じで、コメントが多分少なくなるだろうから今話を横にそらしていったんですね。ただ色としてもすごい綺麗ですし、やろうとしていることもいいなと思いますよ。なんかやばい起きたかな。本当にもう自己完結型の作品ですからね。楽しかったありがとうございますっていう感じで、コメントがすっごい難しいなっていう感じがしたんですよ。で、次の50回の一番最後にちょっと本当に皆さんの今までに全くないタイプの作品が来たので、僕は嬉しくて載せますが、その人は自己完結型ではないんですよ。でそこのラインって何やろうなってちょっと考えています。で本当に具象やけど抽象的な感じで絵の具遊びをしてすごい楽しかったんだろうなと。私ならば枝ももうちょっと偶然的に描いた雰囲気で描くかなと思います。最後にうっと描ける難しいなっていう風に描くかなっていう気がします。私のやり方ですけどね。よいしょ。次いきます。すみません。あと2枚。60歳ぐらい。こちらの作品です。60の手習いって言葉があるんですか？僕はあんまり言葉を知らないので、60から手習いを始めましょうということですか？その言葉を今回50確か3枚あったんですが、6、7人書いてましたね。そういう言葉あるんや。勉強になります。ありがとうございます。45の手習い何しようかな。お裁縫でもしようかな。とかね、僕はもうでも庭いじりは好きな方で、今はブドウの芽の生え方とかを見てますね。あとはブルーベリーの芽の実のなり方とかを毎日研究していると雑草が山ほど生えてきているということがずっと起きていますという雑談をしてみました。こちらの作品ですけども、初心者マークが何枚もつきますがよろしくお願いしますということです。休憩期間も含めて油絵を独学で3年ほど油絵の本をすっごい悪くもないしすっごい良くもないので、こういうタイプの方は本当に私そのために挙げていたのが、もうゴッホ風に描くのと、あとは筆色分割法とか、もう日頃絶対やらないですよ。あとは例えばアクリルで、ハッチングをして書かれましたもんね。顎と喉にひげがあって書かれました、コメントにね。
ね、わざとというかちょっと残しておいたっていうところあるんですけどね、もう本当に批判をしたがる人って面白いですね。一度お会いしましょうね、いつかお話ししてみたいなと思いながらコメントを見ております。でとにかくまず混色をして絵の具を置くことから始めてみてください。もうとにかくそれもう時間かかってみんなでこうかなっていう、ことをやられてみると面白いと思いますよ。で少しずつそれで良くなっていくと思います。で手前の方になんか人っぽいのもいて、油絵の具ってこういう感じになるんですけども、で形を出す時に外内みたいなことをちょっとされてみて、であとは物質感で少し遊ぶということをしてみてほしいなと思います。でそれによって岩肌とか水とかっていうのがマチエル絵の具の絵肌っていうのがくっついてくるということは面白いと思いますので、ぜひそういうことを少し初めの頃っていうのはされてみられていいかなと思います。構図的にはそらここまで面積開けんでも僕やったらいいかなって気します。せっかくここの岩肌っていうか手前の方にあるなんていうんですか、でっていうところが面白かったからこういう構図を取られたんだろうなと思うんですけども、ちょっとそこのところの書き込みが力が鈍くなってしまったなっていう気がしますので、そういうところに少し頑張って物質感をつけれるような構図をぜひ選択してみられてはいかがでしょうかね。そして、最後はこちらの作品ですね。いつも楽しく拝見している還暦を過ぎ単身赴任の夜長コロナでも飲みに行けずよう初めて1年ちょっとですと。やっぱそういう方多いんですね。私なんかもうこの1年は激務やったなと思ってるぐらい、しゃあないですよね。大学の方がなるべくオンラインと対面と両方やれみたいなこと言われたら動画作らざるをえんしなとかですね、半分の子は学校来てても半分の子は家でやってるっていうのに対応せんといかんかったりするから、めちゃくちゃきつかったですよっていうのがあって、そうか飲みに行けないのが僕も一番の苦痛でした。本当に今年は少なかったです。何ぼかセッティングしてもらっても私がやっぱり感染しちゃいけないというのもあって、でももうどうしても仕事の打ち合わせとかも言っても3回ぐらいかな、完全個室ね2時間きっちりとか4人以下とかそんな感じでしたもんね。すみません、ちょっと長々となりました雑談が。インドの杉並木に囲まれ薄暗い中に差す光と苔むした欄干に感動して描きましたが、なかなか感動した景色をそうですね描けませんと。これなんか絞り切ったらいいんじゃないかな。光が差し込んでいることがメインになってますもんね。その苔むした欄干もっと上の方ズボンと切ったら下の方に目いきませんかね。僕こうやって画面を切ってるんですよ。とかね、光の差し込んでるところを見せるために下のところに光の当たってるところだけをもう少しとかっていう風にされたら目の行きどころが違ってくると思います。で1年ちょっとということですごいですよ。ここまでできるってすごい立派なことやと思うから、自信を持ってやられたらいいと思うんで、固執せずに透明水彩やから透明ばっかりでっていうんじゃなくて、僕やったら苔なんかもちょっと白とか不透明っぽい色かなんかを混ぜてジャーッと描いたりするのが楽しいんちゃうかなっていう、暗いベースを作っといて描いていくのが楽しいんちゃうかなっていう気がいたします。で本当に1年ちょっとでこれぐらいできるっていうことはすごい自信を持たれたらいいと思うんですけども、本当にもう2つ3つ言うなら 2,3 枚描いた方がいいと毎度言ってます。絶対そっちの方がいいと思います。大きい作品になると僕はちょっとそういうことはしますけども、やっぱり主としてあるメインのことに対する付随していくことをメインとします。これやったら苔むすのと光が差すのとが同レベルぐらいになってるから、もう喧嘩し合ってるんですね。それがもう本当にどちらかが主役でこっちがじゃあそれをこうする脇役になっていないというところがちょっともったいないなという気がいたします。その辺をですね少し考えられてみるといいかなと思います。水彩 27×19.5 センチ24色セット。新潟の方ありがとうございました。新潟は僕は妙高の方に一度お仕事で行った際に変な飲み物飲まされましたよ。あれははっきり言ってまずかった。焼酎とコーヒーあんなんあるんですか
普通にロックで焼酎飲みたいですよっていう、まあ基本的にね新潟やったら日本酒なんですけども、なんか2軒目かなんか大昔の話ですよ、15年以上前の話でとか言いながらちょうど30分ぐらいになりそうなので、もうせっかくやったら30分ということで本日は以上です。ではチャンネル登録よろしくね。SNS もやってるよ。